はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。やっすーでございます。白血病と予防生活の気晴らしいね、自宅から動画を配信していきます。この動画でね、白血病やがんになってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になっておりますに頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信をきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いいたします。はい、このチャンネルではですね、主に僕の体の状態と、そして闘病生活での体験などですね、そしてその時々でニュースになる病気のお話と、そして皆さんがすでに知っていることを当たり前にやっていくことで健康になっていくんだよというお話をお送りしております。はい、今日も頑張っていきましょうね。ね、すごいね、髪の毛がすごい伸びてますけども、こっちはめてしまってね、今日ちょっと髪の毛とお時間がなかったね、すいません。結構ボリュームが続きましたね。しっかりね、伸ばしていってね、僕はヘアドネーションをねするつもりで伸ばしてますんでね、その時が来たらね、もうバッサリ切ってね、新しい髪型をねお見せしますんでね、ご了承ください。ほんでね、まあ、体の声もねだいぶね戻ってまいりましたね。しかしまあ、まだ咳はねだいぶ出るんですよ。あとまあ、痰の切れとかもね、良くなってきたんですけどもね、痰ってあるじゃないですか。あれってね、切れがね、良すぎて、出てきてくれない時もありますよね。で、逆に言えば、出てきてくれた方がなんか気持ちいいのになーっていう時ってあるじゃないですか。まあ、僕だけかな。まあね、まあ、痰なんてね、出てこないのが一番なんですけどもね。まあ、そんな感じでね、まあ、体も少しはね、回復してきております。で、ほんで今日の話なんですけどもね、まあ、今日はまあね、そのタイトルの通りなんですけどもね、まあ、このニュースを見て僕はね、驚きましたね。でもね、これってね、ことコロナで言うてますけどもね、ひょっとしたらね、他の病気でもね、同じことが言えるよねってね、思ったんですよ。でもまず先にですね、驚いたお話からね、お話を進めていきます。ね、アメリカのね、CDC、アメリカ疾病管理予防センターというところがあるんですけどね、そこがですね、今年の末でね、PCR 検査をね、終了すると発表しました。なんでって感じなんですけどもね、実はね、陽性者数、陽性者のね、90% がね、実はウイルスをね、保有してなかったみたいなんですよ。まあ、全体的じゃなくて各州での別なんですけども、ある州で 90% の陽性者は実はウイルスを保有してなかったよというお話なんです。でね、ウイルスを、ね、保有してなくてもですね、陽性になるということはね、感染はしてるけども保有っていうのはしていない状態なんですよね。これはね、検査基準値っていうのに関してね、さまざまな物議があったからみたいなんです。で、その検査基準値っていうのを示すね、 CT 値、サイクル値っていうのがね、ありましてですね、でこの基準値が例えばね、50としましょう。50ね。で、50以上の人は陽性で、49以下は陰性となるわけですよ。しかしね、この基準がね、60でになればですね、この50以上のね、これまで陽性やったでもですね、60未満と判断されればですね、ここの間の人でもですね、陰性になるわけなんですよね。で、そしてこの基準値をね、今度はね、40としましょう。40。ちょっとこの線がちょうどいいですね。40、50で40としましょう。で、49以上で、これまでね、陰性だった人は、40ということで、40からここでしょ。49からこことするとね、この間の人っていうのはですね、陽性になってしまうわけですよ。だからね、これってどうなのっていう問題になっていてですね。でね、この基準値をね、さらに低くしてもですね、約 70% のね、陽性者がいてるとしてもですね、その人たちのウイルスっていうのは体でね、培養されずにね、ウイルスが死んでいたから、他へと感染させるケースがないと判断されたため、というようにですね、基準値を変動すると、このようにですね、はっきりとしなくなるということがね、たくさんの専門家から言われ出したためにですね、じゃあ今年末でやめますってね、なって、別の方法をやっていくみたいなんです。ってなればですよ、日本もそのうちね、今の PCR 検査をやめて、ね、別の方法が始まるかもしれませんよね。まあ、それはまだね、日本の政府からね、発表がないので、誰もわからないことなんですけどもね。この PCR 検査の、ね、基準値問題というのはですね、様々な検査でもね、考えられますよね。例えばその血液検査だってもそうですよね。
コレステロール値の基準値が超えていれば先生から怒られるし、もしね基準値の変更でね基準値が上がって、これまでの基準値で超えていない状態になればですね、これから怒られへんし、逆に、ね、超えてなかった人たちがですね基準値が下がってね、もし心の状態で超えてしまったらね、はい今日からあんたあかんよってね、怒られてしまいますしね。で、ほんで、まあ僕のようなね白血病であればですよ、白血病細胞っていうのをね測る検査もありますのでね、もしその基準値に変更があって、もしそれを超えて検出されればですね、また入院して白血病をね治療しないといけなくなります。これってとんでもないことですよね。まあどんな病気でもねとんでもないこととして考えられますけどもね、もしそれがね骨髄移植のようにですね白血病細胞を抑えれるね治療法があればいいんですけども、まあ未だにね方法が定かでないね、その今回のコロナのような病気だってありますのでね、もしねそれが手洗い、うがい、消毒、マスク、密を避けるでね、未然に防げるのであればですね、しっかりとね防いでおきましょう。そんな感じで今日は以上です。今日も最後まで見ていただきましてありがとうございました。バイバイ。僕は元気です。